もみなみ公園は札幌市南区にある公園。1943年に札幌市が県民公園として整備を始めたが、戦時体制で遅れて1949年に隣接地域も含めて造成し開園した。名称は一般公募によって決まっている。園内を豊平川が流れているほか、北海道立まこまない公園までの遊歩道、ふるさとの散歩道がある。 公園付近の豊平川川床や崖、札幌南市の石切りバートは北海道地質百選に選定され、もみなみ公園として第22回都市公園コンクール国土交通大臣賞を受賞している。毎年夏にはもいは夏祭りを開催している。札幌、ふるさと文化百選に選ばれている伝説であり、その伝説に基づく地名。明治時代に、 すすきの遊郭のオイランが苦しさに耐えかねて、崖の上から縁に身を投げたという説。明治から大正にかけて豊平川を木材の流送に利用していた際に、縁あたりまで来ると木材が川に引っかかる心配が、なくなって、親方が妊婦に小遣い銭を渡したオイラン淵であるという説がある。当時の豊平川は、水量が多くて激流が渦巻いていたため、多くの受水自殺者を出した。 遊泳中に推しする子供もいたため、1950年に地蔵村を建立した。ありがとうございます。